はい、昨日は何だっけ、入会式、昨日入会式とオリエンテーションみたいな、オリエンテーションが終わって今日ですね、本目の方に来てくれました元アスカプロです。ありがとうございます。本当に嬉しかったですね。まあ、YouTube をね上げさせてもらって、正直言ってほとんど内容がなかったというか、ただただ喜んでるっていうだけの映像をお届けしてしまって本当に申し訳なかったなと思うんですけど、今日改めて落ち着いた状態でね、いろいろプロテストに受かるまでというかね、今回に至るまでっていろんなことがあったじゃない、うん、その辺を元アスカプロからですね、ちょっとなんか何から話していいか分かんないよね。そうですね、いろいろありすぎて。そうだね、うん、アスカは今プロの世界で活躍している同世代ってどういう選手がいますか？西郷真央とか、はい、山下美夢とか、あとはステップで今年2勝今している大須賀のぞみが同い年。そっか、彼女たちが華々しい活躍をしていく中で自分がそのステージに立てないっていう状況が続いてたわけじゃない、うん、でその間ってどういう気持ちだった？まあ、真央とか美優とかはすごいもう一発で合格してすぐ活躍してて、うん、自分の中ではもう遠い存在になっていくなっていう感じがちょっとあって、うん、すごいけど自分はそんな中でまだここにいるっていうのがすごい悔しかったし、のぞみとかはステップ優勝する、うん、まあ、ちょっと前までも結構一緒にラウンドしてくれてて、うん、近くでプレー見てて、そういう一緒に頑張ってる子が優勝とかするとすごい嬉しいですけど、でも自分はなんかその試合にすら出れないっていう状況だったのがやっぱどうしても悔しいし。そうだよね。まあ、でもあんまりそういう悔しいっていう姿を露骨に表には出すタイプじゃないじゃない、うん、淡々と一生懸命練習してるなっていうふうにはいつも思うけど、悔しいですみたいな感じでは全然なくて、あんまりそういうところを見せないけど、でも本当去年は本当闇期でしたね、はい、本当にあれはだから今から振り返ると何だったんだろうね。なんかまあ本当にいろいろあってちょっとまあ言えないこととかもあるんですけど、うん、まあ、やっぱりなんて言ったらいいか分かんないけど、まあ、本当にいろいろありすぎて、ゴルフも本当に試合するのも嫌になっちゃったりとか、うん、その試合会場行くのにも嫌だし、うん、そのゴルフっていう言葉も聞きたくないぐらいまでになっちゃって、ね、だからちょうどその頃相談しに来てくれてっていうか、そういう状態になっててっていう相談を受けて、正直頑張れって言えなかったんですよね。言えなくなってたし、だって十分頑張っててそこまでいて、心の悲鳴でゴルフやめたいですっていう感じだったじゃない、うん、だからどちらかというとその時にゴルフと距離を置いていた方がいいんじゃないかなと僕はちょっと思っていて、それを無理に例えば引き止めて、いや絶対君が生きている世界はここだとかっていう感じでは言わなかったじゃない、うん、むしろアスカが判断することで、やめるなら無理する必要性はないっていう、そういう感じのアドバイスをちょうどこの上の部屋で泣きながらしました。しててそれで去年プロテスト受けてたのも、まあ、でもそういう真っ只中で全然モチベーションもプロテストで本気で受かるみたいな状態も全然なく、なんとなくちょっと受けたっていう去年はね、うん、去年そういう感じだったじゃない、はい、もちろんだから全然その準備もできてないから、うん、受かるイメージは全然コーチとしてはもちろんしてなかったよね、うん、だってやってないんだからゴルフに対して全然モチベーションもないし、ただ惰性で受けてるみたいなのが去年だったからね。でどこで逆にそのスイッチが入ったの？スイッチが明確に入ったっていうその瞬間はちょっと分からなかったけど、でももうアメリカ合宿の時は完全に立ち直ってたじゃない。あれはどの辺で自分がもう一度っていう風にマインドが切り替えたの？去年の一次テスト落ちた後も気持ちは全然あれだったんですけど、やっぱり終わったらすごい悔しいっていうか、まあ、涙が出てきて、うん、お父さんと家族ともいろいろ話して、一旦結構お父さん厳しくてずっと練習しろってタイプだったんですけど、その時に沖縄の方におばあちゃん家があるんですけど、おばあちゃん家ちょっと一人で行ってきたらみたいな感じになって、うん、今1週間ぐらいクラブも持ってかないで行って、うん、全くゴルフせずに、全然ゴルフも話も一切出てこないような状態のところに行って、うん、なんかすごいその時にリフレッシュできて、まあ、そこから、まあ、ずっと試合は出てこなかったんですけど12月ぐらいになって、でまあ、なんかいろいろ考えた時にやっぱり自分がプレーして試合に出る方が楽しかったなと思って、うん、高校生の時とか、うん、ツアーとか出たことあった時にその時の方が楽しかったなと思ったし、それを仕事にできた方がいいなと思ったので、うん、その時にゆりさんとかもいて、うん、ゆりさんとかにもすごいいろいろ声かけてもらったりしてたので、うんうん、
それでまた頑張ろうって思って、そのタイミングでなんかアメリカ合宿あるよみたいな話聞いたから行きたいなと思ってもう本当に僕なんかも結構アメリカ合宿をずっと何年もやってきていて、なんでじゃあアメリカで合宿するのかって言ったらね、やっぱりゴルフが楽しんで感じるからなんだよね。厳しいゴルフももちろん大事だけど、ゴルフをやるモチベーションの根幹ってゴルフが好きだし、ゴルフが楽しいだし、ゴルフが楽しいって感じるのは環境でありね、周りにいる人であり、そういうことでゴルフってやっぱり楽しいって感じるわけで、アスカが楽しそうにアメリカで合宿してるのを見て、まあ嬉しかったですよね。その前に全く楽しくないゴルフを散々見てるから、アスカが楽しそうにディズニーワールドのゴルフ場でプレーしてたりするのも、あれもある意味心のリハビリの一環みたいなところもあって、やっぱり空間が癒してくれる部分っていうのはあったんだろうなとは思っていて、良、うん、かったよね。はい、すごく良かったです。でもまあ本当はプロテストの、ね、直前に合宿をやって、でその時には今僕はもちろん東京大学の監督もやってるけども、他の大学のゴルフ部の選手たちも実はたくさん私のところに来てくれていて、今東北福祉大学4年生の島田すずちゃんと佐藤美優ちゃんがもうここに1年半ぐらいずっと通ってくれてるんですけど、その2人が今回最終テストに一緒に行けて、うん、合宿を3日間続けてやってたんだけど、ああいうのも良かったよね。すごい良かったです、ねえ、はい、しかもそこを今だって大学行ってたら、大学行ってるんだね4年生なので同級生、はい、同級生、同級生の仲間があと2人いて、直前にコースのマネジメントだったりね、うん、情報交換だったり、みんなで切磋琢磨していくっていう、そういうチームとしての一体感みたいなのもあって、すごくいい合宿ができてたよね。はい、できました。でまあ、惜しくも2人とも3日目が終わってカットされちゃったんだけど、帰り際にアスカにすごいエールを送ってくれてたんでしょ、うん、1日目と2日目はミユとスタートが近くて、ずっと朝スタートする前に頑張ろうねみたいな感じで言ってたりとか、もうなんか明日も大丈夫だよみたいな結構話してたりとか、すずとかはスタート時間結構違くて会えなかったんですけど、3日目終わって私がパター練習してる時に、絶対落ちちゃって悔しいだろうに、わざわざ来てくれてグリーンのとこまで、それで明日本当に大丈夫だから頑張ってねみたいな感じで言ってくれて、それがすごいめちゃくちゃ嬉しかったです。そうね、鈴は悔しかったよね。セカンドトップで通過してすごく勢いもある状態でファイナルに入って、で練習ラウンドも結構ね調子も良くて、うまくいけばあそこの戦ってる選手は全員力を発揮すれば通る可能性は絶対あったと思うんだけど、なかなか自分の力が発揮できずにね、すごい悔しい思いをしながらもそういう風に声かけてくれてて嬉しいなと思って見てました、うん、そういうね2人の仲間がいたからまた力も発揮できたと思うし、すごくすごく本当に素晴らしい合格だったなっていう風に思っています。で今こういう嬉しさに浸ってるのも、もうここ数日で次に切り替えなきゃいけないんだけど、これからプロになった後の動きとかそういうのってどういうタイムスケジュールでいろんなことが動いていくの？これから11月の21日からファーストキューティーがあって、うんうんうん、その次の週にファイナルキューティーがあって、12月の6日から新人戦あって、うん、それ終わって次の週にセミナーがあってっていう感じでずっと続くかなって感じです。とりあえず、はい。なるほど。LPGA 会員になったからこそ起こることがそうやってたくさんあるってことね。うん、じゃあもうとりあえず当面は QT。まだ会場はだって選んでないんだもんね。そうですね。明日エントリー開始。そうなんだ。から実はあの両方の会場プレイしたことがないって言ってるので、ちょっと今から両方の会場の特徴をアスカに話しながら、まあ、どっちの方がより、ね、自分にとって得意な会場なのかっていうところと、でまたエントリーね希望を出しても通るかもわからないので、ただ一応希望順番は自分がねしっかりイメージしてるところになるようにはしたいなとは思っています。新人戦もすごいメンバーだね。なんか今年の合格してるメンバーを見ると、やっぱり例年通りか、まあ、もしくは例年以上に強いメンバーがプロになったなというふうにも感じますし、すごい勢いがある台になるんじゃないかなとは思ってるので頑張ります来年ツアーで頑張りたいね、はい、まあ、QT 頑張りたいですね、はい、はい、というところがですね、まあ、今の現在地というところでですね、皆さんに前回のほとんど何も伝えてない花束を渡したシーンだけお届けしたわけですけど、はい、今日はちょっとしっかりいろんなことに対してお話しさせていただきました。またですね、元プロにはですねたびたび登場してもらい、近況報告とかですねそういったものも含めて、ぜひ井上トルゴル大学も含めてですね業界全体を盛り上げてほしいなというふうに思っておりますはい、ありがとうございました。ありがとうございます。いつもご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、いいね、コメントもよろしくお願いします。絶対にうまくなるぞ。